Gアップスプラトン。この番組はチャンネル銀河、MTB、他の提供でお送りいたします。 G アップスプラートはラジオは FM サルース、FM 品川、テレビはイッツコムチャンネル10で同時に生放送中です。皆さんこんばんは。スプラートメンバーでお送りする G アップスプラート、今夜はセントホーススプラートの村上夏実と味沢さくらでお送りいたします。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ということで、さくらちゃんとは番組初共演ということで、はい、お互いの印象をちょっと聞きたいなと思うんですけど、早速さくらちゃんからお聞きしてもいいですか。印象、はい、もう本当にインスタでしか見てなかったんですけど、はい、もうインスタのまま可愛くて、もう頭が小さい、顔が小さい、いやありがたいです。豆粒みたいすっごい可愛い。親指で消えちゃうぐらい、親指で消えちゃうぐらい、親指じゃ消えませんよで、なんかしっかりしてるイメージだったんですけど、うん、はい、意外といじられキャラなんだな。そうなんですよ、スタッフの方によくいじられてしまいますね、はい、そうですね、さくらちゃんの印象はですね、はい、透明感がすごくないですか。透き通って後ろが透けちゃうくらいもうお化粧です。いやいやいや、本当に透明感あって、もうなんて言うんだろう、落ち着きがありますね。私も最初は落ち着きがあると言われていたのですが、そんななんか そんな感じじゃないですか。そんな感じですね。もうなんかもうなんてもうなんて透けてね、イメージすごい。椅子に一人座ってんのかなみたいな。本当ですか。透明感だとまつげが半端ないね。そうですよ。まつげの目力がね。ちょっと気合い入れすぎちゃいます、ね。いい意味でですね。見えてるぐらいね、まつげありますからね。ありがとうございます。ということで、まあ最近はスポーツ観戦もたくさんしてきて、そう。野球も開幕しましたね。しましたね。野球はよく見られますか。私よく見ますね。観戦するのが好きで、ね、あ、そうなんですね、はい、やっぱりこう生で見るのは違いますよね。そうですよね。夏実ちゃん野球お好きなんですよね。ヤクルトが好きなんですけど、まあ、基本的に野球全般って言いますか、スポーツ観戦が好きなので、うん、どの球団もよく野球はテレビとかで見るんですけど、今日も試合をしていますね。カープ対ヤクルト戦で、ちょっとどっちが勝つのか番組が終わったらチェックしたいと思います。そうですね、楽しみにして応援しましょう。そうですね、応援してますよということで、先週はあやのんと坂ジュリさんでフルーツをプレゼンしていましたね。してましたね、はい、ということで、さくらちゃんのおすすめのスイーツとか好きなスイーツがあればお聞きしたいんですけど、はい、私はリスナーさんも先週おすすめしてたんですけど、はいはいはい、パイナップル。おすすめです。なんでですか。なんかパイナップルって、うんうん、生で食べると舌を刺激する、ピリピリしますよね。なんかあれがタンパク質を分解する酵素が、すごい、パイナップル独自のものがあるらしくて、だからピリピリするんですね。そうなんですよ。で、消化を助けたりとかするみたいで、健康、体にもダイエットにいいみたいです、はい、いいですね。おすすめです私はサーカージェリーさんがおすすめしていたんですけど、スイカが好きで、なんて言うんですかね、美味しくないですか、みずみずしくて。美味しいです単純に美味しいっていう理由なんですけど、なんか塩をかけて食べるのが好きで、母も大好きなので一緒にこう、今日も実は食べてきたんですよ、車に。すごい、そんな好きなんだ。そう、ただ志村けんさんみたいにガーッとは食べないんですけど、綺麗にスプーンで食べてますよ。そうだよね、上品に種がね、スイカはちょっと ね食べ問題があるんですよ、うん、私はその食べる前に種見つけて取ってから食べてます。そのタイプなんですね。そうなんです、口入れて出すのがちょっと嫌なので。さくらさんどうですか。私は口から出しまあ普通そうですよね、出します、うん、でも一人暮らしで丸々一個食べれないじゃないですか。確かに、だから食べる機会を逃してます、ね、食べたいですけど。そうですね、せっかく夏なので今だいぶ旬になってきたの で、ね、うん、ぜひ食べてみてくださいね。食べてみます。ということで、そう、前回あやのんが私のモノマネしてたんですけど、聞きましたか。聞きました。どう思います、あれ。なんかね、どう思います。コメントに困るよな。すごい特徴を捉えていましたよね。あ、そうですよね、確かに声低めなので
いや似てませんよランチ行こうよみたいなは言いますけど、あやの聞いてたら、え似て、いや似てないかな、どうだろう、すごいね。でもね、あのコメントでね、前回だとクレヨンしんちゃんみたいっていう、うん、そうコメントもあった、どちらかというか、でもまあ特徴捉えてました、ね、モノマネは特徴捉えるのが大事なので、それが大事ですね、だあやのーんって言ってたのはあんな感じなのかなと思った、あやのーんってそうそう言ってた、それですねそれ言ってた、そう、すごいよねモノマネもね、そうモノマネとかされます、普段、私普段する人いないですよね、機会があんまりないですね、なかなかないですね、ちょっとですね、モノマネとかで、ね、昔だったらさ、学校の先生のモノマネするとかさ、そういうのなかった、身近な人のしてましたね、ね、すごい上手な子いますよね、います、クラスに一人は絶対いますよ、モノマネ上手な子が、そう、私の、あの中学の時の部活の顧問の先生が声がとっても高いんですよ、男性なんですけど、本当に高くてみんなモノマネしてましたよ、モノマネの標的にされて本当に面白い、面白い、そうなんですね、そんな標的にされてるんだ、で、そう、今回はですね、まあ、話が急に変わってしまうのですが、はい、まあ、マイプレゼンテーションで朗読劇を私たち2人でするんですけど、演技はどうですか、得意ですか、いや私友達に今回演技をするって言ったら、はいはいはい、さくらはできないと思う、辛口な、結構毒舌な友達ですよねピリ辛だね、うんうん、でも今日はそうですね、それをね覆す友達に ね覆して、そんなことないわよって言わせたいですね言わせたいですなっちゃんは演技は、私も本当に大根役者なので、あの家族に今回朗読劇だし、はい、どうしようみたいに言ったら、うん、いや普段の生活の話し方がもう演技っぽいから大丈夫なのって言われて、それ本当にやって受け、お仕事受けて大丈夫って言われて、一度私はGアップスプラートで朗読劇やりませんかっていうお話が来て断ってるんですよ、実はそうですね、そう、伝説の1月の1週目に、あの僕が書いた朗読劇やろうかなと思ったんですけど、それをねバッサリ断られまして、いや悩んだんですよ、一応どうしようかなと思ってちょっと逃げちゃったんですね、逃げました、でも今回はちゃんとチャレンジしますよ、ね、頑張りましょう、な普段からなんで演技っぽいっていうのは何、普段から何ですかね、なんとかでござるとか言ってるんですか、違います多分棒読みみたいな感じなんですか、そうそう、話し方が感情がこもってないっていうか棒読みでつらつら言っちゃうみたいで、あそうなんだ、それが演技っぽいっていう理由なんですかね、 なんかツイッターからはそんな感じしないよね、うん、なんかそうですね、ちゃんと心を込めて、真心を込めて一言ずつ書いてるので喋、ね、ると心がこもらなくなっちゃう、ね、表現力はでもいっぱいありますからね、そうですよ、そうですよ、さくらさんはですね、あいつらさんは最近ねツイッターを始めました、ね、そうですね、私ツイッターを始めました、でもちょっと 遅めですかね、遅めですね、そうですよね、何かきっかけあったんですか、あきっかけはあの4月とか5月で自粛していて、うんうんうん、ちょっと始めてみようかなっていう、いいですよね、新たなチャレンジ、そうですね、うん、思い立ったっていう、そうだよね、時間がある時に私もフォローが来てすぐフォロー返しましたよ、ありがとうございます、嬉しい、俺もフォローしてちゃんとパイソンもフォローしましたよ、フォロー待ってます、フォローしてリツイートしたから、なおかつ番組のアカウントで、偉いですね、そう、助かります、いや全然そんな大したことないですよ皆さんがね、伊沢さんの良さをね、あの広めていただければと、そうですね、知っていただけると、うん、良さを、うん、そうですよ ね、まあね、もうこういったね、あの梅雨の時期ですけどね、ジメジメしますけどね、こう楽しくね、こうこの番組を見て、ね、明るく、ねね、パッと晴れやかな気分になってほしいな、湿気を吹き飛ばすようなししうカラッとした風をまた朗読劇も夏らしいね、朗読劇ですから、ね、はい、そうですね、はい、はい、ということで今日はサイコロトークや言葉クイズと盛りだくさんですね、はい、今夜もイッツコムスタジオ多摩プラザから生放送でお送りいたします、
お届けした曲は私村上夏実が選曲しましたサンボマスターで忘れないで忘れないででした。今夜も始まりました G アップスプラウト。毎週私たちスプラウトメンバーがアナウンサーとしてのスキルアップを目指してさまざまなコーナーにチャレンジしていくバラエティあふれる番組です。ファッション、フード、朗読劇、カルチャーなどを紹介、週替わりのテーマに沿って私たちがプレゼンします。この番組はラジオは FM サルース、FM 品川、テレビはいつこもチャンネル10で生放送、YouTube ライブでも同時に配信中です。またスマホアプリ FM プラプラでもお聞きいただけます。 G アップスプラートでは皆様からのメッセージをお待ちしております。メッセージは E メールで msg@fm-sarus.jp msg@fm-sarus.jp またはFM サルースホームページのメッセージフォームからイッツコムチャンネル10をご覧の方は画面右下の QR コードからメッセージを お送りいただけます。はい、ここでリスナーの皆さんからたくさんのメッセージをいただいております。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。では早速さくらちゃんから、紹介をお願いします。はい、ラジオネームイサムンさん、ありがとうございます。ありがとうございます。ミスパイソンの夏美さん、スプラウトのガッキーことさくらさん、ガッキー自分で言うスタッフの皆様、リスナーの皆様、こんばんは。こんばんは。今日はお二人初めての朗読劇、緊張されているようですが楽しくやっていきましょう。明日19日は私の誕生日なので楽しい番組をプレゼントしてください。よろしくお願いします。ちょっと早いですが、おめでとうございます。おめでとうございます。いや、朗読劇緊張しますね。はい、続いて夏美ちゃん、はい、お願いします。ラジオネーム流星さんからです。ありがとうございます。ありがとうございます。村上さん、味沢さん、こんばんは。こんばんは。こんばんは。 J リーグもようやくお客さんを入れて開催され、少しずつサッカーのある日常が戻ってきたなと実感する日々です。今日はリアルタイムで聞けないので後日アーカイブで聞きますとのことです。あ、なるほどね。お願いします。アーカイブでもね、聞いてもらって ね、 でね、生でもね、生でもね、これ楽しんでもらえれば一番嬉しいから、うんうんうんね、来週は楽しんでほしいね。はい、はい、続いてさくらちゃん、お願いします。はい、ラジオネームかーくんさん、ありがとうございます。ありがとうございます。梅雨真っ只中、夏美さん、さくらさん、スタッフの皆さん、こんばんは。こんばんは。なかなか梅雨が明けませんが、今日も朗読劇をはじめスカッとした60分の放送を楽しみにしています。では素敵な夏をお過ごしください。はい、梅雨明けないですね。そうですね、ずっと寒いですし、最近不思議な天気ですねそうですね。はい、では続いて、はい、ラジオネーム哲也さんからです。ありがとうございます。ありがとうございます。夏美さん、さくらさん、ミスターパイソンさんもはじめスタッフの皆さん、こんばんは。こんばんは。こんばんは。梅雨のジメジメした季節、普段髪を扱う仕事をしているので、この時期はいろいろ大変です。うん、確かに。髪といえば、お二人は素敵な髪の毛が印象的ですが、昔憧れた髪型とか、この有名人の髪型が印象に残っているなというエピソードは何かありますか？私逆にショートが似合わないなって自分で思っていて、ね、ショートヘアの人見るとすごい切りたいなって思うんですけど、じゃあセミロングくらいまでにして、セミロングくらいで出したくらいですかね、とどめてます。そうですね。夏美ちゃんはありますか？私はオードリー・ヘップバーンでしたよね。合ってますよね。の、あのショートカット、なるほど、ね、ベリーショートみたいな髪型してみたいなって思っていて、小さい頃3歳とかはもうアッコ、アッコさんくらい短くて、うんうん、両親にアッコアッコって言われたんですけど、いやでも顔立ちがはっきりしてるから似合いそう。そう、どうなんだろう、うん、でも死ぬまでには一度してみたいなと。そんなにちょっと大学の4年間で一回やってみようよって。勇気がいるのでね、なかなか難しいですね。いやと思うよ、ショートもね。本当ですか？うん、ちょっとチャレンジしてみようかな。はい、お願いします。続いてラジオネーム、はい、渋谷さん、ありがとうございます。ありがとうございます。夏美さん、味沢さん、スタッフの皆さん、こんばんは。こんばんは。この頃梅雨寒さ、梅雨
ザムクね、ザムク、うん、続いている関東ですが、うん、週明けは気温が上がりそうで服装選びが難しいですね、うん、パーソナリティのお二人はこの時期の服装はどんなことに気をつけていますか。朗読劇楽しみにしています。頑張ってください。服装ですか、はい、私は30度超えたらノースリーブ着るって決めてます。そういう、そうですね、気温で決めた方が、ね、何かありますか。私はもう感覚で、ね、ちょっと寒いなと思ったら確かに大事。今日もなんかこのくらいの七分丈着てこようと思って、うんうんうん、あ、まあ、確かに30度超えても涼しい日とか失敗したなと思うので、なんかジメジメしていても全然違うし、うん、難しいですよね。はい、続いてはラジオネームなめろうさんからです。ありがとうございます。ありがとうございます。夏美さん、さくらさん、スタッフの皆さん、こんばんみ。こんばんみ。こんばんみ。夏美さん、ガリバー見ました。パンツスーツかっこよかったですね。ありがとうございます。あじさわさくらさんはどんなニックネームで呼ばれたいですか。複数さくら問題が気になります。さくらさん多いですよね。あの、うんうん、まず田崎さくらさん、同じスプラトで先輩の安藤さくらさんということで、一時期ねスプラトでさくらが3人いたもんね。そうですね。そうで、あだ名はね、毎回僕つけてるんですよ。え、そうなんですか。いやだな、ありますか。いや、あるよ、あるある。田崎さんは、うん、ターさんってあだ名なんです。あー、ターさん、ターさん、ね、安藤さくらさんはアンサクちゃん。あー、うん、そうだね。じゃあ味沢さんはアジサクちゃんにしようかな。おお、いい。アジサクちゃんいいいいでしょ。ちょっと安藤さくらさんからこう、うんうんうん、続いてね、もうスプラウトの、確かになんかスカッとしてていいですね。アジサクちゃん、そうですね、覚えてもらいやすそうな、じゃあアジサクちゃんっていうね、ありがとうございます。命名してもらいました。では続きがありまして、はい、今夜は第3週恒例の朗読劇ですね、はい、演技経験のないお二人がどんな朗読劇を繰り広げるのか、憑依タイプかはたまた自然体なのか興味はつきませんが、仲のいいお友達とお茶してる気分でのほほんと演技を楽しんでくださいね、と、ね、いうことで、緊張しますね。緊張しますね。本当に自然体で頑張ります。そうですね。自分のままで出したいと思います。はい、はい、たくさんのメッセージありがとうございました。ありがとうございました。それでは早速早口言葉にチャレンジする G アップツイスター。今夜も番組スタッフパイソーさんが作った早口言葉楽しみですね。ありがとうございます。さくらちゃんは早口言葉得意ですか。私は成功率 30% くらいです。では3回に1回くらいは成功しますかね。そうですね。今夜はね、そう、なんですか、梅雨らしいね。そうですね、あの早口言葉にしましたけど、ね、うんうん、いつこもチャンネル10でご覧の方今ね、あ、見えてますか。本当、ね、だ。じゃあの、はい、じゃあさくらちゃん、さくらちゃん、あの村上さん読んでもらってもいいですか。はい、ではゆっくり私が読みますね。はい、赤アマガエル、青アマガエル、キアマガエル、赤ガマガエル、青ガマガエル、キガマガエル、赤引きガエル、青引きガエル、キ引きガエル。お、言えそうな気がする。言えますね。すごい今はっきり言えてましたよね。あの読めないときはここでもう読めないので。確かに希望が見えましたね。ではまずは私からいきますので、さくらちゃん一緒にリズムに乗って頑張りましょう。頑張りましょう。ミュージックスタート、はい、いや本当に自信あります。今日はいけるかな。どうですか。え、これどうだろう。長くない いつもより長くない気がするんですけど。本当に大丈夫かな。大丈夫かなとか言って。そう、だいたい自信持ってやるとね。そうなんですよね。引き締めてね、頑張ってね。はい、赤間ガエル、青間ガエル、黄山ガエル、黄山ガエル、青間ガエル、赤引きガエル、黄引きガエル。ダメだった。あれね、あれ、さくらちゃんいけるかな。はい、頑張ってね。はい、せーの。赤間ガエル、青間ガエル、黄山ガエル、赤間ガエル、青間ガエル、黄赤引きガエル。かわいい。ちょっと最初の赤アマガエルからダメでしたよね。なんだ、なんかゲシタルト崩壊してきますね。このカタカナが似てる。そうね、あの色がね漢字で書いて、ね、あのカエルのね名称があのカタカナで書いてるからゲシタルト崩壊が。そうだね。もうあのそのせいにしてすみません。自分の実力いいんですよ。いいんですよ。いやすごい、まさかいきなり最初から間違えると思わなかったよ。最初からダメでした。そうですね。なんでだろう。
もうね、あじさわさん顔真っ赤にしてるけど大丈夫か？暑くて。でもなんか性格出ますね。ゆっくり最後まで頑張るぞっていうタイプと焦っちゃうタイプ。ちょっとね。いいですね。いいウォーミングアップになりましたね、うん、これ。そうですね、今のでちゃんとウォーミングアップできたと思うので、はい、このままマイプレゼンテーションに行きましょう。はい。今週のテーマは朗読劇。毎月第3週は東邦学園生徒 OB さん台本制作による朗読劇。毎回楽しみです、うん、なっちゃんタイトルと作者を教えてください。はい、朗読劇のタイトルはひとときの再会です。作者は東邦学園映画専門学校小説創作科の秋葉優奈さんです。気になる登場人物ですが、私村上夏実が演じるのは松田葵、20歳の大学生、リーダー格の女子、気は強いが友達思い、東京で一人暮らしをしているが夏休みになり地元に帰ってきている。続いてさくらちゃんが演じるのは、はい、私あじさわさくらが演じるのは西島さやか、葵の地元の同級生、ほんわか系女子、自由奔放な猫タイプ。なっちゃん、物語のあらすじは、はい、葵が地元に戻り、二人は連絡を取り合って夏祭りの日浴衣で再会することになる。再会した後にできた起きた出来事とは、どんな話か気になりますね。そうですね、夏にぴったりなお話ですね。どうですかこの、このね、はいはい、なっちゃんの中身さんと、うんうん、演じるね、松田さん、松田葵さんはどうですか、自分の性格に似てたりしますか。似てますね。あ、似てる。似てませんか。似てます。うん、あ、私です。どうですか。西島さやかを演じますけども、ほんわか系。あ、でも。自由奔放な猫タイプ。似てません。ほんわかにくくられると思います。確かに。ほんわかですよね。キリッとはしてないなって自覚はあるんですけど。なるほど。そう。猫系な感じですか。そうですね。確かに。今回は演技の、ね、うんうん、経験があまりない2人ですけど、そうですね、見どころ満載ですね、はい、ドキドキ、ちょっとハードル上げましたけど、そうですよ、さっきの早口言葉間違えてから、ね、そういう大丈夫、もう気持ちは切り替えて頑張りましょう、切り替えて楽しくね。いやもうね、朗読劇本当楽しみですけどね、こうやってね、もう書いていただける方ね、ありがとうございます。本当に今回秋葉優奈さんはね、3月にも朗読劇を書いていただきましたので、まあ、これでね、7月ですね、7月もということでね、本当にね、前の3月はね、こうなんていうの、こうなんか、ね、気持ちが残るというかね、うん、卒業のね、こう、そうですね、そういうねやつでよかったんだけども、次のね、うん、作品、このね、ひとときの再会もね、はい、ちょっといい作品になってるんで、これもね、皆さんにじっくり聞いていただきたいと思います。はい、はいはい、ではそれでは早速朗読劇スタートです。あ、さやか。あ、葵ちゃんだ。え、さやか、めっちゃ浴衣似合ってるんだけど、なんでそんな似合うの。葵ちゃんも似合ってるよ。え、あ、そう、ごめんね、急に連絡しちゃって。いいのいいの、何もすることなくて暇だったからさ。それにしても久しぶりだよね。ほんと何年ぶりだよって感じ。ていうか本当に何年ぶり。わかんない、早くお祭り行こう。あ、待って、ちょっと手引っ張んないで。早く、祭りは、お祭り逃げないって。分かったよ。ねえ、葵って今どこにいるの。え、ここにいるけど。そうじゃなくてさ、大学行ってるんでしょ。あ、そういうことね。東京だよ、東京。東京にいるの。うん、まあね、寮だけど。そうなんだ。あれ、そういえばさ、さやかは何してんの。あ、かき氷屋さん。え、何、かき氷食べたいの。うん、じゃあ行こっか。ねえ、葵？ん？あのさ、かき氷買っておいてくれない。え、なんで。あのね、お手洗い行きたくなっちゃった。お手洗い？うん、
気分でも悪くなった？ううん、ちょっと我慢してたの。あ、そっか、分かった。じゃあ買っとくよ。ありがとう、お金後で渡すからね。別にかき氷くらいって言っちゃったよ。あ、すいません。いちごシロップ2つお願いします。いちごでよかった？うん、一番好き。ありがとう。そっか、ならよかった。そろそろ終わりだね。うん。あ、もうラストだ。綺麗だね。葵、今までありがとね。ん？すごい楽しかったよ。え？急に何？どうした？だからさ、私のこと忘れないでほしいな。さやか？時間来ちゃった。ありがとね。バイバイ。じゃあねって。さやかどこ行ったの？ねえさやか？いなくなったさやかを探していた私はふと思い出した。2年前さやかが死んだこと、そして今日が命日だということを。さやか、会いに来てくれたの？人々が引き上げる中、私は一人溶けていく2つのかき氷を見つめていた。はい、ということでどうでしたか？いやすごかったですね。どうだったんでしょう。どうだったんでしょう。もう皆さんのね、よかった、演技良かったですよ。本当ですか？皆さんね、あれですよ、なめろうさんはね、はいはい、あのアジサクさん自然体やねとか、二人とも演技うまい。え、本当だ、ね、うまいじゃんとかありますね。ハナピーさんうまいじゃんってね、各目を閉じてリアルに聞くのが一番かもってね。切ないですよね。ナッチさんが最後って辛い運って言ってた。イサムさんパチパチパチって最後切ないなと。そう、花火大会って最後切ない感じしますよね。シーンってなるあの瞬間が切ないんですよね。だからね、このね朗読劇はね、本当それがね、花火とその人との ね出会いというのがうまくねこう表現されててすごいなと思いますよ。いやー、いいですね、本当に上手でありがとうございます。上手でありがとうございます。あの作ってくださる秋葉さんね、秋葉ゆうなさんはね、そう、台本上手で自分の一気に言ってますよ。あの台本だってことですよ。文が変になっちゃった。でもなっちゃん上手でした。いやどうですか、ね、上手ですけど、どうか演技する点でこう練習はどうですか？工夫した点とかありますか？あります。最後、うん、最後の、うん、はい、あの今までありがとうねからバイバイのところで、うん、なんか会えた嬉しさとその寂しさみたいなのをすごい感情移入してやろうと思って、すごいね、なかなかデニールアプローチ的なね。そうですね、本当にわかるデニールアプローチ。そう、そうですねって言われたけど、そうですね。どうですか、あの村上さんはなんか、私はその演技が苦手なので、できるだけ自分に近づけようと思って、はい、どうやったら自分っぽくなるかなっていうのを工夫しましたね。自然体でいられるように、自然なのが一番ですよね。そうですね、そのプロじゃないので、やっぱ自然で自分に近づける方がいいかなと思って、自分が近づくよりも持ってくる方がいいかなと思って、ね、年齢も近いもんね。そう、同い年で、うんうん、そうやり方がね、はい、いや良かったですよ、お二人とも演技ね、うん、いやありがとうございます。ありがとうございます。演技を避けてきたね、村上さんと思えないぐらいのね。嬉しい。そう、おじそうさんもね、演技初と思えない。初で、ね、本当ですか、うん、やっぱね、チャレンジ大事。そう、女性は誰でも女優だって言うけど本当だねって思った。やっぱりすごいなと思った、うん。というわけで、私たちの演技と東邦学園生徒 OB さん台本制作による朗読劇はいかがでしたか？次回の朗読劇もお楽しみに。
それではここでワンダイレクションのストーリーオブマイライフをお聞きください。お届けした曲は7月の MTV マンスリーリコメンドアーティストワンダイレクションでストーリーオブマイライフでした。サイコロトーク、才色兼備を目指す私たちアナウンサーにとって、この先紆余曲折、予定調和だなんてことはあるはずもないのです。そこでこのサイコロに運命を任せ、出たお題でトークしていきます。ではさくらちゃん、今夜のお題を紹介してください。はい、夏の思い出、夏花、冷たい食べ物の話、爪花、尊敬する人の話、損花、私の動物、仏花、最近失敗した話、質花、そして当たりは、当たりは私たちのツーショットチェキをプレゼント。それでは早速さくらちゃん、サイコロを振りましょう。はい、何が出るかな。はい、出ました。お、尊敬、
尊敬、そんばら、尊敬する人の話ね。そんばら、なんだろう、どんな話、はい、誰だろう、尊敬する人、本当に私周りの人みんなを尊敬しているんですけど、はい、その中でも、その中でも、私のおばあちゃん、祖母、私尊敬していて、おばあちゃんのような人になりたいなと思って、おばあちゃん梅さんじゃないよね、梅さんじゃない、桜からじゃないって、そうですね、はい、おばあちゃん聞きたいです。おばあちゃんは、はい、あのもういつでも穏やかで、はい、誰に対しても優しいんですよね。で、もうそう、今日も、はい、昼間おばあちゃんから電話が来て、うん、電話していたんですが、うん、あのおばあちゃんの作ったひじきとか、うん、美味しいですよね。そう、煮物とかのおかずを、うん、あの送ってくれるって、私の一人暮らしのお家に送ってくれるみたいで、うん、もう最近実家に帰れていなくて、久しぶりにおばあちゃんのおかず食べれるのとても楽しみです。おばあちゃん子なんですか？そうですね、おばあちゃん子です。おばあちゃんとおじいちゃんにずっと育ててもらっていて、そうなんですね、はい、おばあちゃん喜びそうです ね、 いいですね。そうなんだね。おばあちゃんのじゃあ好きな料理って一番好きな料理は何なの？気になりますね。一番好きな料理は、おからです。おから、おから、いいね。へえ、おばあちゃんの作るおからが本当に美味しくて、いいですね、はい、体に良さそうですね。体にいいですよね、おから、うん、いいね、大好きです。おからいいね、本当おから食べたくなってきたね。私も食べたいです。急に、おからブーム、明日届くと思う。あ、いいですね、楽しみにして、楽しみです。楽しみだね、はい、いや、いい話でしたね。そうですね。では私は、はい、なっちゃん、どうやってでは、ね、早速振りたいと思います、はい、何が出るかな。はい、あ、はい、冷たい食べ物。あ、冷バナね、冷バナ、これ気になる、気になる、冷たい食べ物大好きだから。夏の冷たい食べ物といえばやっぱりかき氷じゃないですか、うんうん、そうですね。で、私小学生くらいの時まで、うん、あの地元にですね、氷屋さんがやってるかき氷屋さんがあって、夏限定で出てて、でいろんなシロップがあって、しかもこれなんてですかね、20センチくらいの高さあって1個100円なんですよ。え、すごい少ないですか。でかき氷屋さんなんですけど、もともと氷屋さんなので、うん、氷がふわふわで美味しいんですよ、うん、で夏になると、あの私一人っ子なのでちょっと恥ずかしがり屋さん、うん、なのでこう地元の子がいっぱい並んでるところに一人で並ぶのがちょっと恥ずかしくて、はい、よく母を、あの仕事帰りの母を連れて夕方、まあ、なんていうんですか、ちょっと日が傾いた頃に母と二人で100円握りしめて並んだのが思い出ですね。一人で食べるんですか、その20センチ。意外とふわふわなのですぐ食べてちゃうんですよ。そうか。でシロップもいろんな味があって、いちごとかブルーハワイとかももちろんあるんですけど、うん、グレープフルーツとか、うん、桃とかブドウとか、ブドウじゃない、巨峰かな、があって、もうすっごい美味しいんですよ。で私はそう、特にグレープフルーツと桃が好きでしたね。そうなんですね。そう、さっぱりで夏にぴったりの味、本当に。全部桃は何、果物いっぱいあるけど、はいはい、果肉が入ってたりしないの？いや、シロップの味が桃なんですよね。なるほどね。でも珍しいね、そう、珍しいですね。ただもうなくなっちゃったので、中学校上がる前になくなってしまって、なんか復活しないかなとか思うんですけど、多分しないですよね。わかんないけどね、もしかしたらね、その味を求めて。好きだと思いますよ、私の地元の子は。そうなんだね、いいね、地元がこう集まるね、友達とかね、いいよね、暑いしね、公園で遊んだりとかね。下町っ子なので、もうみんな仲良くワイワイしてますね。お母さんと並んでたのに。まあ高学年になればね。そうですね、友達がいれば友達います。友達少ないんですけど。100円握りしめてね。そうか、って感じですね。いい話だね、これもね。何か冷たい食べ物好きなのあります？やっぱりアイスとかですかね。アイス好きです。あ、でもあのコンビニに行ってる冷凍ブルーベリー、私大好きです。わ、美味しいですよ。ご存知ですか？甘いんですよね、意外と。あれ美味しいですよね。うん、食べたばっかしだよ今日。今日食べたばっかし。ヘビーユーザーですね。あ、美味しいよね。もう私が好きなの知ってて、この前友達もお土産で買ってきてくれて、お土産で。ありがとう。お家に遊びに来るときに。ああ、でも美味しいですよね。さっぱりしますしね。
いい話聞けたね。ということでサイコロトークとても楽しかったですね。楽しかったです。リスナーの皆さんもサイコロトークいかがでしたでしょうか。私たちの新たな一面を知っていただけたら嬉しいです。曲を行きましょうか。はい、それではここでゆいの It's My Life を聴きください。お届けした曲は私味沢さくらが選曲しましたゆいで It's My Life でした。言葉クイズ。アナウンサーとしてのスキルアップのため、正しい言葉の意味と使い方を知らないといけません。そこで村上さんと味田さんに
言葉クイズを出します。準備はいいですか？はい、はい、早押しですけどね、皆さん分かったら過ごしてくださいね、はいはい、本日7月18日はある有名な女優さんの誕生日です。村上さん、愛沙さん、ご存知でしょうか？知らないです。知らないですか？分からないです。そうですか、広末涼子さんの誕生日なんです。そうなんですか、はい、そこで今夜の言葉クイズは広末涼子さんのデビュー曲ですね、マジで恋する5秒前からの出題です。この曲のタイトルは準備そういいですか、1990年代後半の若者言葉ギャル語からですね、 MK5 という言葉からもじったものなんです。今から正しい MK5 の意味を3つ言いますので、正しいものを1つ当てましょう、はい、1番マジで切れる5秒前、2番真面目に恋する5秒前、3番マジかここまで5秒で到着。お、1番、1番マジで切れる5秒前。あ、当たった。正解でございます。いやなんか、はい、当てちゃいました。当てちゃいましたね。モノマネやる気満々だった村上さんが。そう、珍しく日にやった、はい、そうなんです。正解はですね、マジで切れる5秒前でございました。はい、なんか聞いたことあるかもしれない。ちなみにですね、逆にそっちが後だと思います。1990年代半ばのですね、90年代後半ですね、はい、東京の渋谷の小ギャルを中心に話されている日本語の若者言葉をもじったタイトル、はいはいはい、マジで5秒つね、マジで恋する5秒前ということで、これも MK5 ですね。それをもじってやったんですね。で先月ですね、このね曲はアナログレコードとして発売をされたということでございます。え、あのちっちゃいやつですか？そうです、ちっちゃいやつ。まあまあ、結構ね正方形のね、シングル版なんだけどね、7インチぐらいのねものなんですけども、発売されたそうですよ。というわけでクイズに答えられなかった愛沙さん、罰ゲームのということでモノマネを披露してください。どんなモノマネを披露しますか？気になりますね。はい、はい、天然ピハイジに出てくるハイジのおじいちゃんの声真似、うん、はいはい、じゃあハイジのおじいちゃんの声真似ですね。それでは愛沙さくらさん、どうぞ。はい、ハイジもうなんか全然すごいね、かすれちゃいましたね。ハイジもうちょっとかすれが欲しかったです。あ、確かに、ね、欲張りすぎちゃいましたかね。ということでね、皆さんここでね、言葉クイズですけどもね、村上さん、愛沙さんね、言葉の意味、はい、クイズでね、言葉の意味をスキルアップできましたね、はい、はい、それではこ、次回の言葉クイズもお楽しみに。それではここで広末涼子のマジで恋する5秒前をお聞きください。お届けした曲は広末涼子でマジで恋する5秒前でした。
はい、ということでさくらちゃん久しぶりの出演でしたね、はい、どうでしたか。半年ぶりで2回目なんですけど、半年ぶりですか。もう経ちますね。前回1月に出させていただいて。そうか、高木さんと一緒だったね。そうですね、ゆりなさんと。そうですね、はい、で朗読劇がもう無事終わってよかったなっていう、ね、ほっとした気持ちで。本当だよね。緊張しましたか。緊張しました。本当ですか。どのずっと緊張してましたか。ずっと緊張してました。でも今日の目標はリラックスして取り組むことだったので、うん、なるほど。前回よりは、ね、緊張感はそんなに伝わらなかったですよね。本当ですか。よかった。うん、皆さんもね、あの早速パイソンさんがつけてくださったアジサクさんと呼んでいるので、アジサクで、そう、今後もね、お願いします。活用してくださいね。はい、いいですね。なっちゃんどうでした今日は。いや、私はもう本当に演技が苦手で、うん、朗読劇も全然あのVIPとかではないんですけどもうなんか下っ端なのに断らせてもらっちゃって申し訳ないんですけど、そんな謙虚なこと言わなくてそんな苦手ね。そう、苦手なので、まあでも、うん、今スキルアップする番組なの で、ね、これを機にちょっとでもレベルアップできたらなと思いますね。嬉しいこと言ってくれますね本当に。はい、この音楽が鳴ったということはそろそろお別れのお時間ですね。皆さん、この番組には公式ツイッターがあります。私たちスプラットメンバーもつぶやいていますので、ぜひフォローしてくださいね。来週の出演者もツイッターでお知らせしますね。アカウントはアットマーク G アップスプラウト、アットマーク G アップスプラウト。また YouTube ではこの番組の動画がアーカイブされています。 YouTube で G アップスプラウトを検索してくださいね。はい、また私たちの朗読劇をもう一回聞きたいという方はね、はい、ぜひ YouTube で何度でも見れますのでね、ぜひ聞いてほしいです ね、 ね、何度でも見れるしね。そう、もう感動ものなので。感動もの、ね、そうですよね。感動ものですよね。間違いない、感動ものでね、素晴らしい、しんみりする、ね、いい作品でしたね。本当に東邦学院さんのね、こう大変素晴らしかったですね。いつもいい作品が多くて、なんかね、こうやってああいうものが出てくる不思議だね。本当にね、素晴らしいなと、またね期待してますよ。はい、そうですね。そうですね。はい。では今夜のお相手はセントホーススプラートの村上夏実と味噌の桜でお送りしました。それでは皆さん、さようなら。この番組はチャンネル銀河、MTV、他の提供でお送りしました。